皆さんこんにちは。今回はフルバーストスキルが出て環境はどう変わったのか、俺なりの考えを話していこうと思います。まずはフルバーストスキルが火力出るものなのかという話ですが、結論から言うと高い火力が出ます。今の環境ではフルバーストがメイン火力、モッドがサブ火力だと思っていいと思います。火力出るスキルはモッドしか持ってないよという人もいそうですが、今のところはモッドだけでも全然集会に参加していいレベルだと思います。もちろんイベントや50層以下の集会など誰でも回れそうなものなら何を使ってもいいと思います。もちゆきはこの動画を出してる時点での最新階層である17層を回ってないのですが、その一つ前の迷宮階層である51層を回ってる感じ。一番火力が出るのはフルバーストなのかなって思いました。回る階層関係なしに単純に火力だけを考えるなら、バースト時に防御 ×2 の効果がある片手直剣は特に強いと思います。じゃあもっといらなくね？フルバーストだけでよくね？って思うビギナーもいるかもしれませんが、そう単純な話ではありません。まず、ビギナーあるあるですが、フルバーストをスイッチで使う人が多いです。フルバーストをスイッチで打ってもバーストとして発動はできません。フルバーストをスイッチで打ったとしても、使える効果は通常打ちのものにしかなりません。フルバーストをスイッチ枠に入れて、ソロカオスでバフを発動させてフル場で火力を出す上級者さんもいますが、基本的にはですが、火力出したいなら、モッドをスイッチ枠に入れて、スイッチでも火力を出すのがいいと思います。今後、通常打ちでもすごく使える効果が出てきたらまた変わってきますが、また、ボスの弱点をつけるモッドが存在するかどうかという問題もあります。強いボスには属性耐性があって、弱点属性をピンポイントで、つかないと、高いダメージが出なくなってしまいます。今存在してるフルバーストには出てない属性もあるので、そういう属性は、モッドを使って火力を出すしかありません。フルバーストとモッドの一番大きな違いは、火力を出すためにかかる準備時間の長さだと思います。フルバーストは、バースト発動条件を満たすのに時間がかかります。しかしモッドは、強いモッド素材さえ入っていれば、あとはただ打つだけなので、速攻で火力を出せます。1から3パンで倒せるボスなら絶対モッドを打って終わらせる方がいいし、全体攻撃のモッドなら道中のモブ狩りでも活躍できます。だから、どっちのが強いかとか、どっちのがいいかっていうより、用途が違うということです。モッドでフルバーストの発動条件が満たせるなら、モッドで火力を出しながらフルバーストの条件を満たしたりもできます。バーストを打った直後は無敵時間が少し続くので、フルバースト打った直後にモッドを挟むのもいいですね。条件満たせるモッドがなければ、例えば裏セットのコネクトで条件満たすのもありです。これやってる人をよく見かけます。なぜか、コネクトの連結分でも、バースト発動条件を満たせるっていうのを知らないビギナーが多いので、一応紹介しました。以上をまとめると、こんな感じです。チャンネル登録していただけると、次の動画作りのやる気が出ます。ご視聴ありがとうございました。